皆さん、こんにちは。非常識な教室集客コンサルタント、高橋貴子です。本日のテーマは、教室業歴5年以上の先生が集客できない、または稼ぐことができない意外な理由とは、ということについてお話をしていきたいというふうに思います。今日の話はですね、ちょっとピンポイントな感じの、テーマになってるんですけれども、もしかして私のことかもって思う人も多いかもしれないテーマを扱ってみました。最近ですね、そういったこう5年以上の先生で伸び悩んでる、ないしは集客がちょっと苦戦してるっていう先生たちと連続でお話をした時にですね、分かったことがあったんで、今日はそのお話をしていきたいと思います。まず教室業歴5年以上の先生っていうことで年数で一括りでお伝えをしているんですけれども、実情っていうのがですね、その年数だけではもちろん測れない中身っていうのがその中にはあったりするんですね。要は個々の環境によって続けてきてる状況が違うというケースです。で、例えば私の場合の教室事業っていうのはですね、会社員とのお金もそうだし稼ぎ方もそうなんですけど、すり替えっていうのがこう一番のテーマになっていたんですね。ですから会社員って普通週5日とか働く、フルタイムで働くじゃないですか。そうするとだいたい20から22稼働っていうのが、会社員だったら週休2日、完全週休2日の場合には割と普通で、完全週休2日じゃない場合には6日間のお休みになるので、だいたい24日稼働とかになってくるわけですよね。で、大体朝、始業が8時半、9時なのか、会社によって違いますけれども、それぐらいの始業だと終わりが6時っていう、ここがフィックスタイムで、あとは残業っていう形になるので、フルタイムで働くと、大体、8時間ぴったりで帰れる時っていうのはほぼなくて、大体10時間ぐらいは普通で、でそこにさらに通勤が加わるっていう、そういう会社員だった時代っていうのも当然私も過ごしているわけなんですけれども、要はそのかけてた時間をそっくりそのまま教室業にすり替えて運営しようっていうふうに思ったのが、私のまずそもそも教室業の運営の仕方の始まりだったんですね。ですから、22稼働とか24稼働をさせるだけのボリュームの集客がもともと必要で、それに合わせて取り組んでたっていうのが私のもともと出だしの教室事業の始め方なんですよ。そうすると当然なんですが、その勢いで私は初年度からやっているわけなので、年数では測れないものっていうのがまずありますよね。1年とかでも、例えば、月に8日しか稼働しない人と、私が月に24日稼働していたとして、しかもほぼ満席ベースでずっと動かしていたとしたらですね、3倍動いてるわけですよね。だからその方が1年でっていうことが、3倍になると、そのボリュームとしてですよ、3年かかる部分が1年で終わるわけですよね。6年のところが2年で追いついてる可能性があります。そのペースでやってる方と、経験値っていう意味から言うとですね。で、これがもっと例えば家の都合で月に4日とかっていうふうに減ってくる方だったりすると、結局その20何日稼働してる段階で6倍とか私動いてることになるので、その人の年数と私の経験値の過月っていうのは中身のボリュームが違ってくるんですよね。で、これは自慢をしてるわけではなくてですね、要は年数では測れないものっていうのがまずそこには存在しているので、長年やっていればもちろんそれなりの経験値があるし、それなりのお客様が来ているから続くわけなんですけれども、その続いている状態と中身と、あとご本人の意識ですね、ここが、それ以上にすることができるかすることができないかの一つのポイントになっているなというふうに感じたんですよ。で、それをお伝えするんですけれども、
まあ、答えから言うとですね、集客ができないないしはさらに売り上げを上げていくことができない一番大きなネックになってる、まあ、意外な原因なんですけれども、これって何だと思いますか？一番大きな原因なんです。いろいろ集客ができないとか稼げない時っていうのはいろんな要因が複雑に実は絡んでくるんですけれども、そもそもの一番根底の根っこにある大きな要因って何だと思いますかね。これね、本人も無意識なんですよ。分かってないんです。はい。私には見えるんですけどね。で、答え言いますよ。答えはですね、ご本人が稼ぎたいと思ってないからなんですよ。一番の理由は。集客したくないと思ってるからなんです。これ、多分、そんなはずないです。私、お客さんいっぱい教えたいし、集客したいし、お金も稼ぎたいんですっていう人が大半なんです。当たり前です。私のところに悩みがあって相談しに来ていて、その悩みのもとっていうのが集客をしたい、稼ぎたいっていうのが悩みなわけなので、そんなことを自分がそう思ってないっていうふうに言われても納得いかないのはとてもよくわかるんです。だけれども、実はこの言葉には含みがある言葉になってましてね、稼ぎたくないと思っているのが原因だ、集客したくないと思っているのが原因だっていうのに裏の意味が入ってるんですよ、実は。表上は当然その方も集客したいしお金稼ぎたいんです。だけれども、その例えば稼ぐために何かを犠牲にしたりとか引き換えにしなくてはいけないものが出てくるものを自分がうっすら頭の片隅で分かっている場合には、そこにブレーキがかかります。具体的に言うとですね、例えば、教室授業をそもそも始めた原因というか、きっかけが、会社員とかでフルタイムで働いてて忙しくって子供との触れ合いの時間を取れなかったとかいう場合には、実は教室授業を始めた元々のきっかけが子どもとの触れ合いの時間を作ることだったりした場合ですね、ブレーキがかかる理由が分かりますよね。稼ぐようになるときっと時間をそこにつぎ込まなくてはいけなくて、子どもと触れ合う時間がなくなるっていうのを深層心理でなんとなく分かっているんですよね。だから、稼ぎたいって口では言ってるのに、本心からそれを自分の中で落とし込みができて行動に、向かうことができない方が、要は自分の気持ちと深層心理と口で言ってることとかが乖離してる場合があるんですよ。そうすると、その本心と本音の部分を自分で納得して一致させないと当然なんだけど前に進むことはできないんです。で、これは子供を今例にとりましたけれども、旦那さんだったりしても一緒です。例えば、まあそこまで教室業では稼げるあれではないんですが、旦那さんの収入を超えてしまうようなことに恐怖を覚える方もいらっしゃるんですね。すごくよくできてる場合に。そうすると旦那さんからまた嫌味を言われたりとか、何かっていう、まあ、その方が好きならね、また話し合いをするべきだと思うんですけれども、そこに恐れを感じた場合に無意識的に売り上げを上げようとするのをブレーキかけるケースがあります。だから稼ぎたいって言ってるのに稼げない場合には、何か自分の中にブレーキをかける要因、そういう自分にはなっていけない。例えばそうですね、まあ、私は趣味と仕事を一緒くたにしてるんで大丈夫なんですけれども、ものすごく旅行が好きな方がいらっしゃったとして、でその方が一生懸命仕事をやる、要は20何日とか稼働させると、今度は旅行に行く時間がなくなるっていう、何か自分の楽しいご褒美的なものがあった時に、それができない自分になるのが嫌っていうふうに深層心理で感じていると、売り上げを上げるのと同時にこの辛いことがセットでついてくるんですよね。そうするとやらなくなるんですよ。だから口では言ってても、要はそれに見合うだけの対価差し出す
覚悟がないケースが多いと止まります。それは最初のうちはどうにかなるかもしれないですけど、だんだん自分の心がごまかしが効かなくなってくると伸び悩むケースとかがあるんですね。本当はやりたくないからです。楽してもちろん稼げればきっとそれが一番望みなんでしょうけれども、不労所得ってありますよ。不動産収入とか、そういうのを代々大家さんの代って、大家さんっていうか父からの受け継いだ遺産で、その不動産収入さえ回していればお金が入ってくるから、自分は余暇的に教室をやるとか、まあそういう場合には全然そんな覚悟いらないんですけれども。ちゃんと自分で生計を立ててしっかり自立した状態を作りたいと思うと、覚悟が必要ということは、まあ、何かトラブルがあっても引き受けるっていうことも覚悟の一個になってきますし、私はそんなに気にならないんですけれども、例えば嫉妬とかやっかみとかに過去にトラウマある方は、ここで自分が出ていくと誰かに何かを言われそうな気がするみたいな、そこでブレーキをかける方とかもいらっしゃるので、口で言ってることと深層心理で自分が理解してそれをさせないようにしている、この乖離をなくさない限りはストーンとうまく売上とか上がっていかないんですね。集客も一緒です。集客ができないっていう場合に、集客をするための、まあ、動きとか覚悟も本当にしながらしてるのかっていうとこまで、突き詰めていくと案外してないこととかも多いです。例えば、開業初期の頃ってやっぱり知られてないので、そのどういう発信の仕方かっていうことは別として、自分を知ってもらうための発信とか自己開示っていうのはどうしても必要になってくるんですよね。で、例えばここの段において、まあ、稼ぎたい、集客をしたいって言ってる人が、まあ、よくあるケースです。顔出しができないとかね。あとは、紹介だけでずっと知人の知り合いだけで回していたので、新しい人を入れるのは怖いとか、自宅教室の場合には特にそういう話はよく出てくるんですけれども、そのリスクみたいなのを取らなくちゃいけないようなケースもあるんですよ。全部がそうとは限らないですけどね。顔出ししなくたって集客できてる先生はいるし、まあ、圧倒的な技量と技術がある方だったりしますけれども。あとはその紹介してくれる人が、ものすごく顔が広くて次々にどんどん紹介してくれてるっていうケースとかは、もしかしたら、持つかもしれません。だけれども結局その自力ではやってないわけですよね。それも紹介でうまくやってるのであれば。で、なのに集客ができないっていうことは、やりきるべき施策を全部やりきってできないって言ってるんじゃなくて、自分が取らないリスクは取らない。だけれども、じゃあそのリスクを取らない分他のところで努力をするかっていうと、それもやっていない状態で集客ができないっていうふうに言っている。で、集客をするためにある程度の努力は必要になるんですけれども、そこは目をつぶっているんです。だから、そのリスクと嫌なことっていうか、自分にとって辛いことが同時についてくるのを行動していないので、言ってることが実は矛盾してたりとかしているんですね。それはもちろん経験値の部分で、5年間を24、5日稼働でやり通してる先生だったら、まずそんな話にはそもそもならないんですけれども、まだこう生活に余裕があったりとか、例えばご主人がいい方がいらっしゃる場合にはね、支援をしてくれているとか、家計が赤字になっても赤字の補填をしてくれてるとか、そういう優しい方が旦那さんで いらっしゃるようなケースとかも、そういう方には多かったりとか、あとは生活には別に困ってないんですけれども、私は人に教えるのが好きでとかっていう状態から、スタートしているケースとか、お友達からもともとスタートしているので、何年経っても集まってるのがお友達ばかり。それなりには楽しいんだけど広がりはないとかね。稼ぐために単価を上げるっていうふうな道を選ぼうとすると、みんなが離れていくから怖いとか、まあそういう話とかもあったりするんですね。ですから、その本来お仕事としてあるべき姿ではない、
自分にとって都合のいい環境の中だけで回してきて数年経っていると、その環境っていうのは自分が作り上げた環境ではないので、誰かの都合で、例えばものすごく紹介してくれる人がどっか行っちゃったとか倒れちゃったとかっていうと、そこからの紹介がパタッと途絶えたりとかですね。その旦那さんが機嫌が良かった時には良かったんだけれども、もういい加減お前も自立しろよとか突然パッと言われたら、その援助してくれてたお金が切れるとか、そういう状態になってしまうので、そこでもまたパタッと止まったりとかっていうのがありますよね。ですから、その本来仕事としてあるべき、こう自分の中できちんと計画をして回すっていうことができていない状態で、集客に対しての、動きとかも、なんとなく集まってきちゃってたからっていうことで、できていない場合には当然なんですけど集客できないんですよ。で、やるために努力をしなきゃいけない側面があるんだけれども、その努力に対してのリスクは取らないんですよ。そのタイプの方たちっていうのは。ということは、結果、集客は、その一つのハードルを乗り越えないと仕上がっていかないので、そこのスタートラインにまず立てないっていうのが、一番大きな要因なんですよね。ですから、全部が全部とは言わないんですよ。稼げない、集客できないって言ってる人の意外な理由っていうのは、実は本人がそれをやりたくないと思っている、違う要因が潜在意識下の中にあるっていうことが原因として大きいなっていうふうに思ったんですよ。じゃあ、そんな人に私が何をお伝えしたいかっていうか、アドバイスとしてお伝えしたいかっていうと、質問はとてもシンプルです。要は、稼げない、集客したいって言ってるほど、お仕事として教室業をやっていきたいのか、やっていきたくないのか、この2択だけです。 やっていくのか、やっていかないのか。やっていくというふうに決意をするのであれば、当然それに見合う行動量とビジネス的な展開と設計が必要になりますし、やっていかないというふうに決めるのであれば、集客頑張る必要もないし、稼がなくてもいいんですよ。悩む必要もないんです。だって頑張らないって決めるからです。だから大きくしたいのであれば、しかもそのお金をちゃんとお客様からサービスとして対価をいただくっていうことは、サービスレベルを世間一般並みのビジネスレベル並みに上げないと当然難しいわけですよね。それをやった上で、しかも行動もやった上で集客できてない、稼げないっていうと、悩みの質が変わる予定なんですよ。だから悩んでいるその内容がですね、その集客ができないとかではなくて、仕事としてやりたいかやりたくないかっていうところで答えが大きく変わると思っています。なので、私は集客を頑張らなくちゃいけないなんて、これっぽっちも思ってないんですよ、ある意味。お友達だけが集まっている、いわゆる仲良しクラブとして、材料費にちょっと手間賃が入ったぐらいで運営していると、みんなも喜ぶし、自分も楽しいって言ったら、趣味のクラブとして動いていればいいだけなので、頑張って集客をする必要はないということになります。で、同様にお金も安くても全然構わないのは、自分がボランティア的にその仲のいい友達と過ごす時間があれば大丈夫、来てくれる人だけ、声がかかる人だけやれば大丈夫っていうふうに割り切ると、稼がなくていいし、集客しなくていいんですよ。だから教室をやってるから、いつでも満席でにぎわってて稼げる教室作んなきゃいけないっていうのは、勘違いだし幻想だし、人が教室業を皆さんがやっていく理由と事情っていうのは、それぞれに全員違うのは当たり前で、子育て優先で、パートだと時間が決まってるところできっちり働きに行かないといけないから、だからやりたいっていうのであれば、それはそのレベルが稼げれば大丈夫っていう一つの基準値になりますよね。
ただパートさん並みにっていうと、そこそこ頑張らないと厳しかったりします。出だしは特に10万を手元に残したいというふうに思ったら、20万ぐらい売り上げが必要になります。15万ぐらい手元に残したいなと思ったら、経費とかいうのを全部入れた状態の30万円、売上高で30万円欲しいなっていうのは、私の自分でのデータベースでの感覚だし、あと私の生徒さんたちの話を聞いていても、まあそんな半分くらいかなっていうイメージなので、50万稼げてやっと25手元残るかな、30残るかなっていうのが多いです。で、これ引いていくものを結構皆さん案外引かないんですけど、家賃とかね、払ってれば当然家賃とかは入っていくんでしょうけれども、光熱費とかだってですね、自宅だったらその教室をやる前とやる後で増えてる光熱費がね、あるはずなんで、私の場合なんか会社員辞めてそれをやった瞬間から倍になりましたからね、全部。昼間いなかったのがいるようになっちゃったからっていう分かりやすい理由なんですけどね。なんで、それこそ消耗品的に言うと紙とか、インクジェットのトナーとか、紙もかなり減りますからね。紙とあとインク代で大体月1万ぐらい私使ってましたけれどもね。で、ネット設備の環境を整えるとか、ネットを引くとか、あと携帯も2本持ちでやるとか、まあいろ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 です。で、そういうのを維持するのは、パートとかで勤めている分には自分の働いた分の見入りだけもらう形になりますけど、会社とか事業体がそれを用意してくれてるから払ってないだけであって、個人の独立自営っていうのは自分でそこまで責任を持つっていうことになるんです。だからそれもひっくるめて稼ぐという言葉になってくるので、数字見るのが苦手ですとか言うと、やっぱり稼ぐのにあまり向いていないし、あとはその自分のプライベートを優先したい場合、SNS 発信もあまりとか、しなくてもやる方法はありますよ。あるんだけれども、今の世の中はですね、割と信用商売なので、もう顔出しできないっていうだけでも相当イニシアチブが低い状態になってしまうので、人の3倍から5倍違うところできちんと見つけてもらえる、信じてもらえる努力をしなくてはいけないんですよね。で、そこも別にそんなにしようと思わないというふうになると、やっぱり覚悟とセットで受け入れられない場合にはやれない、できないっていう状況が作り出されるんです。でも悪くはないんです。そう、それはビジネスとして頑張ろうと思うから必要になる、手段であって、趣味化している分にはそんな真剣にいろいろ考える必要がないんですね。ですから5年以上やっていったとしてもですね、その先もっと伸ばしたいというふうに自分的には思ってるのかもしれないけど、それをやることによって見えてしまうデメリットも同時に見えた場合に、こちらの絵の情熱が、頑張りたいっていう情熱が勝らない限りはそれ以上前に進めないんですよね。だから5年とかちょっと長めにね、やってる先生が停滞する時っていうのは、一回チェック、いろいろチェックする部分は多いんですけれども、一番真っ先に、見つめ直してほしいのは自分の心なんですよ。自分は本当は何をやりたいのかっていうことです。集客をしたいんじゃなくて、教室業によって得たいものがあるわけですよね。だ、それを得られるように、どこまで自分が努力できるのかっていうことが、集客できるできないの出来を左右するので、いや、それはできません、これもできません、あれもできない、これもできないって言ったら、まあビジネスとしてやるのはやめといた方がいいですね。趣味で楽しくやってる方がいいので、まあ、よく仕事なのか趣味なのかっていう話は私よくするんですけれども、皆さん仕事としてやりたいっておっしゃいます。でも仕事としてやるっていうことは同時に責任と覚悟と処理しなくてはいけない、まあ、クレームもそうなんですけどね、そういうのも引き受ける覚悟があって仕事っていうものは成り立つので、ただ単に教えてお金をもらうっていうことだけが仕事ではないので、そこが勘違いをされている方もいらっしゃる方が多いですね。となると、続けてもそれ以上っていうのは伸びしろはないか、衰退していくだけなので、本気で改革をしたければどこかでビジネスのスイッチを入れないと、まあ、だらっと続く感じになる。
でもだらっと続くのは別に悪くないです。あなたがどの道を選ぶかを決めるのはあなただからっていうことです。たまたま私はそういうだらっとした道は嫌なタイプで、お金がない貧しいっていう状況を嫌というほど子供の時に味わってるので、まずはお金をきちんと稼ぐ。で、それによって時間の自由と人と会う自由、どこへでも行ける自由を手に入れるっていう、そのための同価交換するための手段がお金になるので、それで稼いでるっていう感じですね。で、私がその知識ないしはそれを人に与える、お渡しすることによって当然対価はいただきますけれども、それによってその人の人生が5倍でも10倍でも思ってたような素敵な人生が送れるようになったら、私はそれをやったやりがいが当然あるわけで、そのヒントをお伝えするために日々研鑽は欠かしていないという、そういう状態でやってはいるんですね。ですから、まとめますと、5年以上やってて、これからの先の部分で現状集客が落ち込んできている、できていない、稼ぐことができていないという方に関しては、まず自分の心をもう一度覗いてみていただきたいんですね。覚悟も、入れた状態で引き受けてやっていきたいのか、やっていきたくないのか。で、そこは当然ね、ご主人の交渉とか、そういうものも出てくるでしょうし、場合によっては親御さんとのお話っていうのも出てくるかもしれないんで、一応気軽にできちゃうのが自宅教室業なんですけど、責任もそれなりに伴いますからね。稼ぐ額が多くなればなるほど、人数も増えてくるし、その分バラエティ豊かな方が入ってくる時に、いろんなケース、自分の考えとは違う考え方をする人と当然触れ合っていくことにもなりますのでね。その時に、心を折れずにやっていける情熱さえあれば、取り組み方とかも変わってくるので、望んだ結果が思い通りに手に入るんじゃないかなというふうに思っておりますので、今日はそんなことをお伝えしてみました。それでは。